皆さんなんかホームのキャンプ場ってあったりしますかね。僕は月川荘キャンプ場だったり、あとそうですね、道志の森キャンプ場によく行くことが多いです。ただ両方ともホームキャンプ場っていうほど近くはなくて、ちょっとそれなりに時間はかかるような場所にあったりします。できればやっぱり何ですかね、車でパッて行ってパッて帰ってこれるような、1時間ぐらいの距離に自分のいいキャンプ場だったり野営場だったりあればいいんですけど、なかなか見つからないですよね。あと前回のキャンプの時でも思ったんですけど、やっぱりこの雪だったり雨だったりした時にこの何ていうんですかね、焚き火に火をつけるのがすごい難しいなって思いました。中まで濡れちゃってるのでなかなか火がつきづらくて、すごい時間がかかっちゃいました。キャンプ場で薪変えれば普通に乾いた薪なんで、どんな人でも比較的簡単にはつくと思うんですけど、やっぱり自然に落ちてるような木だったり倒木だったりを使う場合だと、やっぱり雪の日だったりとか雨の日だったりするときにすごい火がつきづらいんで、何らかのやり方をちょっと考えたいなとは思ってます。着火剤使えば簡単なんでしょうけど、それだと面白くないので、やっぱりパッドウッドをもうちょっと太いやつを持ってくるとか、ワセリンキンダーとか作ってみるとか、ちょっとそういうものをちょっと作っておくのも大事なんじゃないかなとは思いました。ちょっと去年の話なんですけど、皆さん去年いっぱい多分僕の動画とかを見ていらっしゃる方はいろんなキャンプ場に行ったと思うんですけど、どこのキャンプ場が良かったかなとか良かったですか僕は去年のキャンプだと一番良かったのはやっぱりしびれ湖のキャンプが一番良かったです。あの日ちょっとすごい強風が吹いて嵐が来ていろいろ大変だったんですけど、その後にすごい快晴になって本当に何ていうんですかね、綺麗だったんですよね。景色と湖と、本当にしびれ湖でのキャンプは非常に良かったです。で今年も何回か実は行こうとしてたんですけど、実はですね、前回の道志の森キャンプ場に行ったんですけど、実は、去年一番良かったキャンプ場ということで、もう一回しびれ湖に行きたいなと思ったんで行こうとしたんですけど、僕の車だとちょっと最後の坂道が登れないだろうという、話になりまして、本当にキャンプ場の方も親切で、対応してくださって、今回は断念をしました。結局道志の森でもすごい雪になっちゃって、車をちょっと何ですかね、坂がないところに避難したりして事なきを得たんですけど、やっぱりジムニーとか持ってる方がそういう時はすごい羨ましく思いますね。